皆さん、こんにちは。しおりみチャンネルのしほぼです。はい、ということで、今回はですね、今回は、スクイーズ。皆さん、知ってますよね。知ってます。知ってますよね。で、私の昔、2年前ぐらいまで、スクイーズが大好きで、すごい集めてたんです。で、飾ってたんですよ、スクイーズを。でね、今、このね、飾ってるところがどうなってるかを今回は見ていきたいと思います。でね、まあ飾ってたって言ってもどのように飾ってたのかもう動画見てない人はわからないと思うんです。で、今からその動画を見ていきたいと思います。はい、もう約3年前ですね。3年か。はい、3年前はいつ、しおちゃん。もう小学3か2だね。そうだよね。いや、もう6年生は3か、小学3年生。いや、2年生か。2年生だって、この顔は多分2年生っぽい。顔とか言わないでください。え？って言われても。3年前っぽいよね。2017年の5月21日だから、2年生だ。2年生の春。2年生になったばっかりぐらいの時に撮影した、はいはい、全スクイーズ収納でございます。全てのスクイーズをこうどのように収納していたかっていう、はいはい、あの動画をね、その3年前に上げてるんですけど、はいはいはい、こちら今どうなっているかってみんな多分知りたいと思うんですよ。気になるよね。スクイーズはもうね、飾ってないっていうのは多分もう分かってると思うんですけど、でも私たちはもうスクイーズと共に歩き合ってきたというようなすごい、スクイーズと共に歩き合ってきたの。歩んできたってこと。歩き合ってきたの。スクイーズ歩かんけど、だからドッキリとかしたよね。した食べ物のドッキリとか、あのスクイーズを上からダーッと落とせる、あれが一番心に残って印象になる。ママ、リミのハンバーガーだな。マックのハンバーガーをさ、スクイーズのハンバーガーにさ、懐かしい、入れ替えてさ、リミがふっと止まったやつ覚えてる？あれめっちゃ印象的だった。私そんな覚えてない。マジ？今はね、スクイーズはリミちゃんの部屋のクローゼットの一番上段に詰めされてます。はい。で、まあ、お気に入りのものだけはしほりみが各自で持つっていう形で、はい、あとお友達にすんごくいっぱいね、プレゼントっていうかあげました、ね、あげました。しょうちゃんのお友達にもあげたし、リミちゃんのお友達にもあげたし、うん、みんなすごいね、喜んでね、袋いっぱいに入れて、袋、ビニール袋、好きなものを、ね、売ってるビニール袋を配って、これに入るだけ詰めてっていいよって、わーありがとうみたいな感じで喜んでくれました。とっても良かったです。なのでね、すごくもうスクイーズもちょっと減ったんですけど、はい、はい、まだねちゃんとね保管されております。はい、水系のスクイーズっていうの、中に水が入ってて、あれ黒いよね。そう、あれはさすがにちょっとなんかもう何年も前のものだったので、なんか破裂してる、仕掛けてるのもあって、さすがにちょっと水系スクイーズだけはちょっと処分したんですけど、あとなんかちょっとなんか色が変色してきちゃってるものもあって、うん、あと何ね、錆びたりとか金具の部分がすごい錆びちゃってたり、あとなんか小麦粉が入ってるなんかこうにぎにぎするやつとかも怪しかったので、その辺はね処分したりももちろんしたんですけど、はい、基本はもう全部取っといて、はい、あり、お友達にあげたりとかしています、はい、私もまだ机の中に入ってるから、そうなんかね、お気に入りっていうか、リミちゃんもそうだけど飾ったり、うん、机の中入れたりしております、うん、はい、はい、なんかで前振りが 長すぎだよね。見待ってた動画。しほりみのチャンネルってやっぱ前振りが長いんだよね。おかしいね。おかしいよね。本題はまだみたいな。本題は何分からって入れとかないとね。まだかよーって言われちゃうから。うん、じゃあとりあえず。飛ばす人は飛ばしてくださいってテロップ入れてさ。そうね。本題は何秒から、はい、何分何秒から。とりあえず見ましょう。はい、見ましょう。え、これそう AB 型って感じ。え、AB 型を一括りにしないでくれる。AB 型だからそうすると限らないでしょ。でもなんかそれはしほちゃんの性格の問題です。ああ、そうだね。そうでしたね。はい、はい、じゃあ AB 型でもちゃんとしてる人はマブとかちゃんとしてるもんね。まあね。まあねじゃないよ。よし、じゃあ見ますね。はーい、はい、じゃあね見ましょう。こんな感じのサムネです。はい、
いや懐かしいね。懐かしいよね。なんかもう見た感じすごいもんね。これ50ってんね、50万再生されてた。気づいたらね。みんなありがとうございます、見ていただいて。もうこれさ、見た感じさ、サムネ見た感じわかるよね。もうもうしほちゃんじゃないみたいだよね。あ、私あのスクイートしようって撮ってるって言ったんだけど、え、何の話をしてんの。じゃあ行きます。はい、じゃあ見てください。何してんの。なんかその一応しほちゃん座ってるからね。何してんのかな。何してるって何今の。え、ロボット画面切り替えでしょ。思います。リミが最初だけ出てくるというね。もうこれ以降出てこない。多分分かんない、最後出てきたかな。ママの声だ、うん、ママの声変わってないよね。変わってない。しーちゃんの声変わったんじゃない。ちょっと、いや顔も変わったけど。やばしーちゃん、前髪ないよ。超ツインテール。前髪ないよ。前髪なしにツインテールだよ。やばくない。ついついしほちゃんを見ちゃうよね。いや皆さんも部屋を見てくださいね。すごい、今見るとすごい超凝ってる。ママすごい、すごいことになってたね。これうちら全然関係してないんでしょ。ママが飾ってくれて、うん、ママセンスいいんですよ。いやこれ、うん、で、あママすごいってめっちゃ私が触る番みたいな。そうね、収納はリミ、あ、ママなんですよ。そうね、リミもセンスいいよね。どうかな、しほちゃんは悪い。悪いの。こんな感じで全部ここに壁 一面っていうか角に全部スクイーズをかけて、やば、ね、こんな感じで収納されてるっていう。いや、やばい、懐かしいの多いね。ね、これさ、源泉とかで撮ったりさ、そうなんだっけ、ピクニックとかでさ、ね、買ったりしてるね。ね、懐かしい。私今あそこにあるよ。あ、そうこれしほちゃんに奪われたんですよ。可愛かったから。うん、はい、じゃあまあね、ここからはもうちょっとね、スクイーズ紹介になっちゃうので、まあこんな感じでここで切りたいと思います。つつむ、はい、どうですか、見てみて。え、もうセンスいいなと、あとすごい凝ってたなと思って、うん、あと私のツインテールね、やばいね。ピンクのリボンにこうツインテール、アニメじゃないんだから。前髪ないしパンパンだね顔とか。アニメじゃないんだから。いいじゃん、だってまだ小2だからね。小2の成り立てだからね。まあ、まだ許される。まだ許されるでしょうね。はい、ということで、はい、じゃあ、ね、どうだったでしょうか。じゃあ今からね、そのスクイーズ部屋に、あ、昔のねスクイーズ部屋行きたいと思います。いや今どうなってるでしょうかね。やばい、やばいね、楽しみですね。行きます。感じです。はい、どうですか。もうスクイーズ全部なしで、うん、そう、ここにはスクイーズはもう置いてないですね。はい、ちょっとね真似したんですよ昔も。はい、でもね、もうちょっとごめんなさい、あんまりこう綺麗にしてるわけでもなく、はい、とりあえずこんな感じにしてるっていう感じでございます。まあでもワイヤーネットは結局このままなんですよ。だからね、ここ飾れるよね何かと。でしほちゃんが持ってったのがあるからここだけなかったりとか実はあって。しほちゃんもいいですよ。だってママ使わないじゃん。じゃあいいですよ。じゃあちょっと簡単にね、もう紹介するようなものは何もないんですけど実は。はい、じゃあまずまあこの辺はね、ここもスクイーズ飾ったったっけ。でもこれは多分前もあった、これとこれはあったでしょ。まあ、こんな感じで一応出窓みたいになっているので、封印されてるんですよ。そう、ここね怖いから、もうこの下、ここ開けると直でリビングなんですよ下が。はい、ね、かわいいんだけどね。でもそう、窓開けると可愛いんだけど、まだちょっとなんかリミちゃんとか覗きそうで怖くて。もう覗くな。覗いてさ、ビランとか落ちちゃったら大変じゃね。わかんないけど、なんかそういうのがあって、ちっちゃい時からリミ重いから大丈夫だよ。そうね、これパパがねデザインでこう設計した家なんだけど、はい、そう、ここね両側向こう側もこういう、リミの部屋も、まあ、そう出窓があるんですけど、私の部屋なくて、
でもね、両方ね、こう開ければそれは下から見るとそれなりにね、いい感じなんだけど、もうずっと封印してあります、もう何十年も、ね、私のね、部屋にある窓も、うん、そうそうそう、落ちたら怖いってなっちゃって、そう、未だに私体重重いからね。まあいいや、とりあえずここもね、あんまり紹介するのもさっといきます。はい、ちょっとこれなんかさ、 YouTube のなんかお祭り企画みたいなのがあって、うん、そこで当てたっていうかね、もらった景品、そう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 、昔に行って、うん、これいくつサイズ、110着れたんだよね、昔は。これちっちゃちっちゃ、110です、ちっちゃ。え、今はどうなってる、ちょっとしおちゃんここに立って。いや、リミちゃんかな、やばかわいいね、これが着れたらな、そうね、こっちですか、すいませんね。で、ここはまあこういう感じで、これはね、あの、はい、しほちゃんの七五三かな、私これ7歳ですか。そうだね、この時髪切った翌日ぐらいでさ、そうなの、病み上がりみたいな感じで、ちょっと顔パンパンだけどね、髪切った本当に次の日で、なんか病気してさ、髪が絡まっちゃってさ、しょうがなく切ったんだよ、ね、本当はね、超長かったよ、そうだよね、なのに、なんかずっとなんか半夜で寝込んでて、そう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 、で、起きたら、うん、来たら毛玉がすごかったよね、毛玉が3つできてたんですよ。そんなことあり得るって感じで、そうそうそう、この辺までもう毛玉、この辺に毛玉があって、うんうん、ここまで上まで来たんですよね。やっぱこういうの見るとさ、ちょくちょく短くしてたんだなって感じだよね。いいよね、うん、最近、うん、でも伸ばそうかなと思ってるね。今また伸ばしたい感じになってんだよね。はい、伸ばします。はい、でまた切りたいなって思ったら切りますね。まあ下はもう本当この辺とかも、前スクイーズ入ってたけど何も今入ってない、可愛いですけどね、緑があって、この緑好き、うん、これもなんかこう、なんていうの、動かせるんですよ、こうやって、おお、いいね、可愛い、わかるかな、そう、ちょっと汚かったらごめんなさい、埃とかあったら見逃してくださいそう、で、あげましょう、仕方ないな。これもなんかスクイーズとかが置いてあったんですけど、はい、上はちょっと緑置いて、これ下ね、しほちゃんがね、前しほちゃんの部屋にあったんですよ、みんな覚えてるかな、覚えてない、で、なんかね、どうしようとか言ってね、引き取り手がなさそうだったんで、ママが引き取ってきました。で、ここにちょっと飾ります。可愛いでしょ、これだってさ、あの長崎のさ、ハウステンボスで買ったさ、うん、思い出あるさ、クマちゃんたちなんで、はい、ね、うん、これは UFO キャッチャーで、違う、これはなんか普通に買ったねだよね、多分、はい、難しい。で、あと、まあ、こっちはね、この辺もなんかスクイーズとか多分ここに入ってたんですけど、はい、この辺はもうスルーしてください。普通になんかこうボトルがあったんで、これもしほちゃんの部屋にありました。で、これがね、これなんか懐中電灯、スライダーじゃない、懐中電灯。この辺はなんかちょっとさ、なんていうの、もし停電とか起きたら、ママもうほんと暗いの大嫌いだから、うん、これも多分光るやつ、電気、うわ、電気だわ、電気ばっかある、ほらほら、すごいでしょ、すごいすごいすごい、そう、もうこういうのばっかりあるからね、この部屋。そっか、で、これはなんか、がま口のメガネ入れみたいな、なんで、え、なんで、わかんないこれも何も入ってない甘い、ないでーすで、下はなんか、ほっぺちゃん、これ、ほっぺちゃんね、懐かしい、イベントでしか売られてない巨大なほっぺちゃん、下にもあるんだけどね、2個可愛いのでここに置いてます。で、これはママがなんか誕生日かなんかに買ったバッグ、今年夏ぐらいになったらまた使おうかなと。いいよね、可愛いよね、うん、で、この辺は普通に緑で、ここがね、なんていうの、あれ、非常食、そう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 、あの避難するときに食ではない、食ではない、これは何、物、あ、まあ、これはね、ちょっと今そういうのを紹介、防災グッズ的なね、そうそう、紹介する動画じゃないのでスルーするんですけど、あと下はね、ここ何も入ってなかったんだけど、最近ちょっとこの5年持つ水が入ってます。もうほんとね、やっぱね、こういうの大事、もしさ、あの地震とかが起きてさ、水道止まっちゃったら大変よ、大変だね、だからここにね、まあ他にももちろん備蓄水はあるんですけど、下にいっぱいあるよね、下にもいっぱいあります。でも5年のはなかなかなくて、まあネットで買えばいいんですけどね、たまたまスーパーに売ってたんで、なるほど、ちょくちょく買ってたらこんだけ貯まりましたそう、ママ心配性だからさ、あ、備蓄もね、結構あります、そう、バーバに似て備蓄も結構最近してます、食べ物のね、はい、まあ、ここには
置いてないけど、はい、はい、しーちゃんの部屋とかのね、あのウォークインも入ってます。お米が入ってます。そう、お米10年ぐらい持つお米かな。なんかお米入れていいよって言って、そうそうそう一応ね、最近ね、はい、そういうのもちゃんと備蓄してます。はいはい、こんな感じでよろしいですかね。OK ですね。ちょっと一応定位置に戻って、本当ね、ここでね、うん、あのツインテールにしてさしようと思ったんだけど、私の今日の髪型とかこの長さ的にツインテールは無理だったんで。そうね、細工座りだけ真似してお送りしてました。はい、はい、ということでどうだったでしょうか。ガラリと変わりましたよね。はい、ということで、ということでね、今回もね、はい、ここがもうガラリと変わったっていう動画でした。はい、ということで、それではバイバーイ。